れはパーツリストマニュアル。そうそう、これがサービスマニュアルで、1600の後で出たので、それ以前の1500までなんですけど、それで、まあ、足回りとかそういう共通部分が、共通のところが出て、新しくなったところだけ、この1600の追放版というのが出まして、で、これで世界の一応手順が出ますけど、仕組みなんかも僕らは結構動画使うからね、何のためについてるかさ、何をしているかちゃんとこの点で説明してくれちゃうんだよね。そんな思わずなんか作業中周りの用具その割には用がいっぱいあるとか回収する必要だと思うんだよね。水の入るとかね。なるほど。回収はそのことでもないんだよね。僕はそれからでも水で溶けちゃったらね、下のやつが開いてるんだよね。開いてる、まあ、カバーついてますけど、別にガスケットがついてるわけでもないんですけどね。こういう強い。めったなことないと分かるでしょな。まあ、そうですね。じゃあ、俺はチェーンブロックとそのあれだ、ゴールを固定するのをこれみたいなのかな。その間に油脂類を抜くのと、シワシワを抜くのと、とりあえずゴムネット外し。よろしくお願いします。あと、怪我には気をつけてください。怪我したことあったっけ？あったじゃないの。あ、そうですよね。下まで。でかいですね。やっぱり使い勝手が悪い。けど、後でじゃあ、子供って2分で一応なんですよ。そうです。僕もそうですね。ちょっと持ってきてないですけど、このベンチは。ベンチと9件もあります。結構仮止めしといて何回かやって大丈夫だとしてやっています。
今4つかけちゃいます。今下だけです。空欄とかこのオイルパン何のとってんの？今空欄と抜いてます。これであとはじゃあこっちで見えるのはこの例の油圧系関係のホースが2本、あとは大丈夫みたいだよな。はい。完了みたいだね。でそのオイルブロックも車側に残して。変わっちゃってんのこのそうですね。これも変わり、これも変わり。フェンダー4。じゃあこれで要するにこういう仕様なんだ。そうです。これのトップなんですよ。この無限のフレアですけど。ただいまマニホールドのステーを外しております。お、なんかワッシャーが落ちてきたな。
左左。ちょい左。戻して。まっすぐ。スライドしますよね、チェーンブロックは。確かに。なんボディには気をつけて。後ろにシューターにいいんじゃん。あ、シューター。つけますか。持ち上げちゃって。ホースの力だけで引っ張られてるけど、どうすることもできない。なんか具合ですかね。下からさっきで持ち上げるのが一番いいんだけど。いつまで上げられるジャッキはもうないでしょ。一応もう一段上げましょう。ナイス。ナイス。ダメージはある。こっちはたかった。こっちからや。で、じゃあ行きましょうか。じゃあ俺こっちサポートします。いいですよ。あれでダメなのかな。あ、日照の方が俺こっち OK。ですね。いいですよ。ちょっと待ってください。全体に干渉してね。干渉はして、あ、大丈夫です。いいです。ちょっと奥に押し込んだらいいぜ。はい。干渉 OK。まだタイム。そっちがもうちょっと向こうへ押し込んだ方がいい。あれなんです。ヒーターのこのホースが引っかかってる？ちょっとそっち、はい、オッケーオッケー。上げてください。こっちは全然オッケー。高さ余裕はありますかね。
りもあちょっすごいね。これでいいんじゃないですか。ここまで機能何もないです。完全フリーです。んで、じゃあタイヤ付けのタイヤつけなくてもいいか。それだけでいくか。デカジャッキで。エアコンのコンプレッサーはなんかないな。こうなればワイヤーで釣れない？何時 ?1 時40分。これちょっとこっちがまだちょっと上げますよ。もう少し。これがこんなもんですか。そう。なんだよ。で、じゃあブレーキタイヤ外しのやらなかったら大丈夫だよな。見事なこれ聞いたの。ちょっと後ろから押さえて何ですか？どうですか？あ、そうですね。はい。サイドを外してもらうときにちょっと後ろから押してて、これちょっと後ろを押してますね。じゃあ、後ろを押して、で、サイドを外して、完成しました。どうした？それでこの状態で押すってのも。ちょっと押しましょうか。少し。ちょっと待って、車体の押さない方がいいんじゃないか？ちょっと押しますよ。すごい。あ、チェーンを。ちょっと押しますよ。軽いですね、エンジンの当たり前だけど。よし、ごめんねだろ。はい。すごいですね。すごいです。カメラ。これとりあえずちょっともう一回馬かけといて。
汚れた状態を取ってくればよかったですね。こいつすり切れるんだっけ？すり切れる。なあ、こいつエンジンだけつるくるってやねえの？エンジンだけは釣れないですね。このミッションのボルトになんかかけようもんならだよな。やろうと思えばそうでしょうね。あ、まずあれハーフシャフトを取っちゃった方がいいですね、後ろの。なるほど。なんつったってあとどこだ？あ、これだ。これちょっとやっぱあれだな、持ち上げてもらわないことにはなんかしらないけど、ここが入らねえぞ。今16時17分。はい。それ。違うな。ちは1センチぐらい借りました。40% 軽量です。ノーマル加工です。あんまり削るとこのフラフラにバランスが悪くなるそうなんですけど、もうこのぐらいが適当じゃないかと思いました。
入れてセンターに出して、次にクラッチディスク、これは裏表間違えないように出っ張ってる面が外側で、これを入れて、そしてニューのクラッチカバーを組む、そういうことですね。この状態でカバーのボルトを締める。F3000 とかのエンジンを見たらもう完全に肉抜きしてあって、ただのリングギアだけっていう、そういう状態ですね。このセンターが合ってないと、ミッションのメインシャフトが入らないと、そういうことですね。もう4時です。いよいよ乗っけます。今5時12分です。
オッケー。何もついてないですね。いきますよ。ストップ。うん。オイルははい。クーリーです。
2個あるうちのさ、真ん中あたりですね。手前のやつが何？圧縮状してんの？圧縮状視点ですね。手前の白いやつが、後ろの白いやつかが圧縮状視点ですね。だから今前のやつが何？前のやつが点火力です。10度ぐらい。あ、そんなもんだったと思います。1993年12月14日、今午後5時24分、やっとエンジンの調整も終わり、満足のいく結果にできたと思います。12、13、14と3日間、合宿のような生活で、田崎先生のうちに泊まりまして、田崎先生と共にやってきました。初めての乗せ替えだったんで、全然ちょっとわからないことばっかりで、ちょっと心細かったんですけど、2人のバックアップにより、完遂できました。そういうことでどうもありがとうございました。